このヘッドに始めていきますので、痛かったり暑かったりしたらお知らせください。骨盤の感じの腰でし、まあ、痛いところに全部手順の通りあるんですけど、ちょっと色付きになって、色付きいいっすね。しかもこれ本当に自分のあれ意識づけになりますよね。あと意識づけにも、そうなんです、はい、お手入れそのものもそうなんですけど、うん、意識づけになるって、ね、確かにテーピング貼るときの気分なんですけど、ええ、今回で言うとちょっとこの辺が痛みがあるということなので、うん、はい、全てがここを通るように、おお、何枚貼るんですかこれは。まあ多ければ多いほど固定力高まるんですけど、基本は3枚、基本は3枚まっすぐ斜め斜めなって、この手首でいうと関節がここなんで、はい、ここをやっぱりまたいでつけないと、はい、手首の動きを制限してくれないんですよ、ね、だからちょっと手にかかるところに貼るような感じになっちゃうので、ここからスタートして、はいはいはい、この固定力を高めてくれない、上の方からなんか違いますよ。なんか可愛いっぽい感じですね。面白そうだから買ってみた。ハハハハ、目線なんですねこれ、あ、本当だ、なんか可愛い、初めて見た、自分も初めて見て思わず買ってしまった。ちょっと恥ずかしい感じになっちゃった。いやいやいや、なんかこういうの好きです自分。ここはちょうどまあ関節で、ええ、ここ全部通ってるっていう感じで、で最後に、はい、手首をそのまま、ちょっと一周するんです。あ、そういうことなんですね。これはちょっと引っ張ると血が止まっちゃうので、あんまり引っ張らないで。ああ、そういうことですね。この一周は。はい。確かに。これで、はい、使い捨てですけど。あ、すみません、はい、ありがとうございます。これで試してみます。はい。お疲れ様でした。ありがとうございました。